こちら鍵盤ハーモニカになります。息を使いリードを振動させて音を出す鍵盤楽器になります。音の出る仕組みとしてはフリーリード楽器と呼ばれまして、ハーモニカやアコーディオンなどの仲間になってます。でよく聞かれるピアニカ、メロディオンというのはヤマハ、スズキなどのメーカーの商標となっております。リード調整、調律や鍵盤の押す深さ、息などで表現力の広がるとっても素敵な楽器となっております。はい。で、鍵盤ハーモニカを演奏する素敵な、男性2人組がおりまして、メロディカ面、とっても楽しいので、よかったらぜひ聴いてみてください。